特別な上質な種がつぼみとなり、世界に一つだけの花を咲かせることができるのは、体を持つ、知我を持つ、無から有へと生み出す力を持つ人間だからこそ味わえられる醍醐味の一つ。人間だからこそなせる技、体を持ち自我を持つことは、とても素晴らしく貴重な時間。世界中の人々一人一人が特別な存在、その通過点をたどる姿はとても尊く美しい。だから人間は面白い。